羽生結弦の真実、愛と苦悩の物語。羽生結弦の真実、愛と苦悩の物語。フィギュアスケート界の伝説、羽生結弦。その華麗なる演技の裏には、想像を絶する苦悩と揺るぎない愛があった。2024年、彼はついに新たなショーをスタートさせた。世界選手権で輝かしい成績を残してきた羽生結弦。しかし、その舞台裏では想像を絶するプレッシャーと孤独に苛まれていた。誰もが知る彼の完璧な演技の裏には、数えきれないほどの努力と犠牲があった。そして2024年、彼は衝撃的な決断を下す。それはフィギュアスケート界から引退し、新たな人生を歩むという決意だった。彼の決断は世界中のファンを驚かせた。誰もが彼の華麗な演技をこれからも見続けられると思っていた。しかし、羽生結弦は自分の人生を自分の手で切り開くことを決めたのだ。彼が引退を決めた理由は、彼の内面的な葛藤にあった。彼はフィギュアスケートを通して自己表現を追求し、世界中の人々に感動を与えてきた。しかし、その過程で彼は自分自身を見失いかけていた。彼は自分の演技に完璧を求めるあまり、心の余裕を失っていた。彼は常に周りを意識し、完璧な演技を期待されていた。そのプレッシャーから逃れるため、彼はついにフィギュアスケートから離れる決意をした。引退後、羽生結弦は新たな道を歩み始めた。彼は自分の好きなことを追求し、自分の人生を自分らしく生きることを決めた。彼はフィギュアスケートで培ってきた経験を生かし、新たな分野に挑戦している。羽生結弦は世界中のファンに愛され、尊敬されてきた。彼の引退は世界中のファンにとって大きな衝撃だった。しかし、彼は自分の人生を自分らしく生きることを決めたのだ。彼の決断は私たちに多くのことを教えてくれる。それは自分の人生を自分らしく生きる大切さ、そして完璧を求めることよりも心の余裕を持つことの大切さだ。羽生結弦はこれからも新たな道を歩み続けるだろう。羽生結弦、再婚の真実、愛の奇跡。2024年、羽生結弦、再婚の真実、愛の奇跡。2024年、羽生結弦さんの再婚の噂が飛び交い、ファンの間では大きな話題となっています。2024年、彼が結婚するのは本当なのでしょうか、それとも単なる噂なのでしょうか。今回は羽生結弦さんの再婚に関する噂の真相に迫り、彼のこれまでの人生を振り返りながら愛の軌跡を追っていきます。羽生結弦さんの結婚に関する噂。2024年に入り、羽生結弦さんの再婚に関する噂がネット上で広がり始めました。具体的な相手の名前こそ明かされていませんが、彼の周囲の人物との関係や彼が過去に語っていた結婚観などから、さまざまな憶測が飛び交っています。一部では彼がすでに結婚しているとの情報も流れており、ファンは驚きと同時に喜びの声を上げています。しかし、一方で真偽不明の情報に惑わされないよう冷静な判断をする必要があるとも指摘されています。羽生結弦さんの結婚観。羽生結弦さんは過去にインタビューで結婚について以下のように語っていました。結婚は人生における大きな決断です。相手との信頼関係が何よりも大切だと思います。そしてお互いに尊重し合い、支え合える関係でなければ結婚は成り立ちません。彼の言葉からは結婚に対する真摯な姿勢と相手への深い愛情を感じることができます。羽生結弦さんのこれまでの人生。羽生結弦さんは幼少期からフィギュアスケートに打ち込み、数々の輝かしい成績を残してきました。2014年ソチオリンピックでは日本男子初の金メダルを獲得し、世界中から称賛されました。しかし、彼の道のりは決して平坦ではありませんでした。怪我や病気、そしてプレッシャーとの戦いなど、多くの困難を乗り越えてきました。それでも彼は
常に前向きな姿勢を貫き努力を続けました。その姿は多くの人々に勇気を与え希望を与えてきました。羽生結弦さんの今後の活動。羽生結弦さんは現役引退後も様々な分野で活躍しています。フィギュアスケートの普及活動や講演会などを通して自身の経験を後世に伝え続けています。またアイスショーに出演するなど観客を魅了するパフォーマンスを披露しています。彼の今後の活動に注目が集まる一方でプライベートな部分については依然として謎に包まれています。まとめ、羽生結弦さんの再婚の噂は依然として真相は不明です。しかし彼の過去の発言や行動から結婚に対する真摯な姿勢を感じることができます。彼の今後の活躍はもちろんプライベートな部分についても引き続き注目していきたいと思います。ネットの感想、羽生さんの結婚は本当かな、すごく気になる、相手は誰だろう、素敵な女性と結婚してほしい、羽生さんの結婚はファンにとって嬉しいニュースだね、プライベートなことは本人が発表するまで待つしかないよね、これからも羽生さんの活躍を期待しています。羽生結弦さんの再婚に関する今後の展開、羽生結弦さんの再婚の噂は今後の展開に注目が集まっています。もし彼が結婚することになれば相手は誰なのか、結婚の時期はいつなのかなど多くの疑問が浮上するでしょう。彼のファンだけでなく世界中の人々が彼の結婚の真相を待ち望んでいます。羽生結弦さんの結婚に関する考察、羽生結弦さんの再婚に関する噂は彼のプライベートな部分に関する関心の高さを物語っています。彼はフィギュアスケート選手としてだけでなく一人の人間としても多くの人々に愛されています。彼の結婚に関する噂は彼がこれまでの人生で築き上げてきた人気と影響力の大きさを改めて示しています。羽生結弦さんの結婚に関する願い、羽生結弦さんはフィギュアスケート選手として輝かしい功績を残してきました。彼の結婚は彼の人生における新たなショーの始まりとなるでしょう。多くの人は彼が幸せな結婚生活を送ることを願っています。羽生結弦さんの結婚に関するまとめ、羽生結弦さんの再婚の噂は彼のファンだけでなく多くの人々に衝撃を与えました。彼の結婚に関する真相はまだ明らかになっていません。しかし彼の過去の発言や行動から結婚に対する真摯な姿勢を感じることができます。羽生結弦のマネージャー小塚貴彦の評価とは、羽生結弦のマネージャー小塚貴彦の評価、知られざる真実。羽生結弦選手のマネージャーを務める小塚貴彦さん、彼の評価は実は賛否両論です。小塚貴彦は羽生結弦を本当に支えているのか、小塚貴彦のマネージメント能力は、多くの人が抱く疑問ですよね。この記事では小塚貴彦さんのマネージャーとしての評価を具体的な事例を交えながら解説していきます。小塚貴彦のマネージメントスタイル、実績と課題。小塚貴彦さんは現役時代から持ち合わせていた高いコミュニケーション能力とリーダーシップを発揮し、羽生結弦選手のマネージャーとして活躍しています。彼の特徴的なマネージメントスタイルは以下の3つにまとめられます。 1. 選手との密接な連携。小塚貴彦さんは羽生結弦選手と非常に良好な関係を築いています。選手自身の意見を尊重し、常に選手の気持ちに寄り添う姿勢が信頼関係を築く上で重要となっています。 2. 戦略的なマネジメント。小塚貴彦さんは羽生結弦選手の競技生活における長期的なビジョンを明確に持ち、それに基づいた戦略的なマネジメントを行っています。 3. 国際的な視野。小塚貴彦さんは現役時代に培った国際的な経験を生かし、羽生結弦選手の海外での活動のサポートにも尽力しています。しかし小塚貴彦さんのマネジメントには課題も指摘されています。選手への依存。小塚貴彦さんは羽生結弦選手に依存する部分があり、
選手の負担が増加しているという声も耳にすることがあり、マスマネジメントの透明性、小塚貴彦さんのマネジメントについては具体的な情報が不足しているため一部では透明性が低いという指摘もあります。小塚貴彦の評価、多面的視点。小塚貴彦さんのマネージャーとしての評価はこのように一概にいい悪いと断言できません。選手との良好な関係、戦略的なマネジメント、国際的な視野など彼のマネジメントには多くのポジティブな側面があります。一方で選手への依存、マネジメントの透明性など改善すべき点も存在します。小塚貴彦さんのマネジメントスタイルは羽生結弦選手の成功に大きく貢献していることは間違いありません。しかし今後さらに高いレベルを目指すためには課題を克服し、より優れたマネジメント体制を構築していく必要があるでしょう。まとめ、小塚貴彦さんのマネージャーとしての評価は彼の功績と課題を総合的に判断する必要があります。彼のマネジメントスタイルは羽生結弦選手の成功に大きく貢献している一方、選手への依存や透明性の課題も存在します。今後はこれらの課題を克服し、より優れたマネジメント体制を構築していくことが求められます。ネット上の声、小塚貴彦さんは羽生選手を本当に支えてると思う。いつも一緒にいて選手としての成長をサポートしてるのが伝わってくる。小塚さんのマネジメントは選手と信頼関係を築く上でとても重要だと思う。選手を理解し寄り添う姿勢が素晴らしい。小塚さんは選手自身の意見を尊重して一緒に目標に向かって進んでいくタイプだと思う。それが選手にとっていい影響を与えているんじゃないかな。小塚さんのマネジメントは選手にとって本当にいい影響を与えてると思う。国際的な視点を持っているのも強みだと思う。小塚さんのマネジメントは透明性に欠ける部分があると思う。具体的な情報が少ないので少し不安を感じます。小塚さんのマネジメントは羽生選手に依存している部分があると思う。選手の負担が増加しているんじゃないかと心配。小塚さんは羽生選手の成功に大きく貢献していると思う。羽生結弦のマネージャー、衝撃の真実が明らかに。羽生結弦のマネージャーは誰？村主彰枝が示唆する2024年の真相。2024年、羽生結弦がプロとして新たなステージへ進むことが決まった今、多くの人が気になるのは彼のマネージャーの存在でしょう。数々の伝説を作り上げた羽生結弦を支える人物は一体誰なのか。近年羽生結弦のマネージャーとして噂されているのは元フィギュアスケート選手の村主彰枝さんです。彼女は羽生結弦と同じく世界で活躍したトップスケーターであり、引退後もスケート界に深く関わっています。村主彰枝さんは自身のブログや SNS で羽生結弦との親密な関係を示唆するような発言をたびたび行っています。例えば2023年にはハブ君とは今でも連絡を取り合っていると発言したり、羽生結弦の試合を観戦した際の様子をブログに綴りたりしています。これらの発言は彼女が羽生結弦のマネージャーを務めている可能性を示唆しています。しかし村主彰枝さんが羽生結弦のマネージャーであることを公に認めたことはありません。そのため現状では推測の域を出ません。ではなぜ村主彰枝さんが羽生結弦のマネージャー候補として注目されるのでしょうか。一つには彼女の豊富な経験と人脈が挙げられます。彼女は現役時代世界選手権やオリンピックで活躍し、引退後もプロスケーターとして活動するなどスケート界に精通しています。さらに彼女は多くの関係者とのつながりを持っています。もう一つは彼女と羽生結弦の強い絆です。村主彰枝さんは羽生結弦を憧れの存在と公言しており、彼の才能を高く評価しています。羽生結弦も村主彰枝さんを尊敬する先輩と呼んでおり、二人の間には強い信頼関係があると考えられます。羽生結弦のマネージャーは
彼のプロとしての活動を支える重要な役割を担います。彼がどんな道を歩むのか、その未来を左右するキーパーソンと言えるでしょう。村主彰江田さんが羽生結弦のマネージャーであるのか、それとも別の誰か、あるいはマネージャーは存在しないのか。宇野彰すりの葛藤、世界王者への試練。宇野彰すりが痛感、世界選手権よりも難しい。愛の軌跡、羽生結弦、再婚までの長い道のり2024。フィギュアスケート界の至宝、宇野彰美学選手。2023年の世界選手権で王者に輝いた彼は、次の目標として2024年のオリンピックでの連覇を掲げています。しかしその道のりは決して平坦ではありません。宇野選手は世界選手権後、自身のブログで世界選手権よりも難しいものがあると告白しました。それは次のオリンピックに向けてのプレッシャー、そして自身の限界に挑戦し続けることの苦悩です。彼は常に完璧な演技を求め、その重圧に押しつぶされそうになることもありました。しかし彼はその苦しみを乗り越え、新たな目標に向かって突き進むことを決意しました。一方、同じくフィギュアスケート界のレジェンド羽生結弦選手は、競技引退後新たな道を歩み始めています。彼は大学院に進学し、スポーツ科学を研究しています。またプロスケーターとしてアイスショーに出演するなど精力的に活動しています。羽生選手は競技者として輝かしい実績を残しましたが、その一方で常に周囲の期待とプレッシャーに苦しめられてきました。彼は自身の心の奥底にある完璧主義との戦い、そして自分らしさを見つけることに苦悩していました。しかし彼はその苦しみを乗り越え、新たなステージへと進み、新たな夢に向かって挑戦しています。宇野選手と羽生選手はそれぞれ異なる道を歩む一方で、共通点も持ち合わせています。それは常に完璧を目指し、自身の限界に挑戦し続けること、そしてその過程で様々な苦しみや葛藤を経験することです。彼らはまさにフィギュアスケート界の至宝と呼ばれるにふさわしい真のアスリートです。2024年のオリンピック、宇野選手は再び世界の頂点を目指します。そして羽生選手は新たなステージで輝きを放ちます。宇野彰すり、再婚に感動。羽生結弦の言葉に涙腺崩壊。宇野彰すりが3次世界選手権より緊張した再婚式、羽生結弦、再婚までの長い道のり2024。フィギュアスケート界のレジェンド宇野彰美学選手がかねてより交際していた一般女性との結婚を発表しました。2024年、世界選手権での輝かしい活躍からわずか数週間後、今度は結婚という新たなステージへ。その喜びと同時に多くのファンを驚かせたのは、結婚式の席上で語られた羽生結弦選手の言葉でした。彰すりの結婚は僕にとって世界選手権よりも緊張した。だって彼が結婚するのは僕にとって家族が増えるようなものなんだ。そう語る羽生選手の姿に会場からは感嘆の声が漏れました。二人の絆の深さ、そして羽生選手が宇野選手に対して抱く愛情の大きさが伝わってくる言葉でした。羽生選手は宇野選手の結婚の報告を受けた際、自身の SNS で彰すり、結婚おめでとう、世界選手権での活躍は僕にとって最高のプレゼントだった、これからも一緒に素晴らしい未来を築いていこうね、とコメント。その言葉は二人の強い友情と互いに支え合い高め合ってきた長い年月を物語っています。二人の出会いはジュニア時代、共に切磋琢磨し、時にはライバルとして、時には仲間として、数々の素晴らしい瞬間を分かち合ってきました。羽生選手が怪我で苦しむ時も、宇野選手は常に寄り添い励まし続けたといいます。そして2024年、ついに二人にとって新たなショーがスタートしました。羽生選手の言葉は二
2人の特別な関係性を改めて証明し、ファンたちを感動させています。結婚という新たなスタートを切った宇野選手。羽生結弦の真実、愛の軌跡、再婚へ。羽生結弦、再婚までの長い道のり2024。フィギュアスケート界の至宝、羽生結弦選手。その華麗なるスケーティングだけでなく、彼のプライベートにも注目が集まっています。2024年、羽生結弦選手は結婚を発表。しかしその道のりは決して平坦なものではありませんでした。今回は世界選手権よりも難しい愛の軌跡、再婚までの長い道のりを紐解き、羽生結弦選手の知られざる一面に迫ります。羽生結弦選手は2014年ソチオリンピック、2023年平昭オリンピックと2大会連続で金メダルを獲得したフィギュアスケート界のレジェンドです。その華麗なる演技は世界中のファンを魅了し、数々の称賛を浴びてきました。しかしその輝かしい経歴の裏には、想像を絶するほどの苦難と努力がありました。幼少期から才能を開花させ、数々の大会で優勝を重ねてきた羽生結弦選手。しかし彼の道のりは決して順風満帆ではありませんでした。東日本大震災では練習拠点である仙台市のリンクが被災。練習環境を失った羽生選手はそれでも諦めずに練習を続け、世界選手権で優勝を果たしました。2014年ソチオリンピックでは怪我を押して出場し、見事金メダルを獲得。しかしその代償は大きく、その後も怪我に苦しめられることになります。それでも羽生選手は持ち前の強い意志と努力で何度も困難を乗り越えてきました。2023年平昭オリンピックでは再び金メダルを獲得。しかしその後のインタビューで、羽生選手はもう限界だと吐露。長年の怪我による肉体的精神的な疲労がピークに達していたようです。その後羽生選手はプロスケーターとしての活動を本格的に開始。しかしその一方で、彼はプライベートでも大きな決断を迫られることになります。それは結婚です。羽生結弦選手の結婚相手は一般女性です。二人の出会いは2017年頃に遡ります。当時羽生選手は怪我の影響もあり、競技生活への不安を抱えていました。そんな時、彼を支え励ましたのが結婚相手である女性でした。結婚の発表後、多くのファンから祝福の声が寄せられました。しかし一部からは結婚に反対する声も上がりました。なぜなら羽生選手は多くのファンにとって特別な存在だったからです。結婚を発表した羽生選手は多くのファンへの感謝の気持ちを表明。そしてこれからもスケートを通して感動を届けたいと語りました。羽生結弦選手の結婚は多くのファンにとって衝撃的なニュースでした。しかし彼の人生は常に困難と戦い、それを乗り越えてきた物語でもあります。結婚は彼にとって新たなショーの始まり。羽生結弦再婚へ、愛の軌跡ついに完結。羽生結弦再婚へ、世界選手権よりも難しい愛の軌跡ついに完結。2024、フィギュアスケート界のレジェンド羽生結弦選手の再婚がついに発表されました。2024年、世界中が注目する中、彼が選んだのはなんとあの村主彰枝さん。世界選手権よりも難しいとまで言われた2人の愛の軌跡を紐解きます。2014年、ソチオリンピックで金メダルを獲得した羽生選手は、その輝かしい功績の裏で孤独と戦い苦悩していました。そんな彼を支えたのが元フィギュアスケート選手の村主彰枝さんでした。二人は共通の趣味であるスケートを通じて出会い、互いに理解し合っていくうちに特別な絆で結ばれていきました。しかし二人の関係は決して順風満帆ではありませんでした。村主さんは羽生選手よりも年上で、すでに結婚経験もありました。世間からの厳しい視線、そして
2人の年齢差による周囲の反対など乗り越えなければならない壁は数多く存在しました。それでも2人は互いを信じ愛を育み続けました。羽生選手は村主さんの温かい励ましによって再び氷上に戻り、数々の輝かしい成績を残しました。村主さんも羽生選手の夢を叶えるために献身的にサポートを続けました。そして2024年、2人の愛はついに実を結びました。羽生選手は自身の公式ホームページで再婚を発表し、世界中を驚かせました。世界選手権よりも難しいとまで言われた2人の愛の軌跡は、多くの人の心を打つ感動的な物語です。結婚発表後、2人のもとには祝福の声が多数寄せられました。2人の愛は本当に感動的です、これからもずっとお幸せに、など多くのファンから温かいメッセージが届いています。羽生結弦選手と村主彰枝さんの再婚は、フィギュアスケート界だけでなく社会全体に大きな喜びと希望を与えました。信成の再婚、結弦の過去が衝撃。信成の再婚、結弦の過去、世界選手権を超えた真実。フィギュアスケート界のレジェンド織田信成さんと羽生結弦さんの再婚にまつわる衝撃の事実が明らかになりました。信成さんの再婚は世界選手権よりも緊張した瞬間だったと語られています。一体なぜ？そして羽生結弦さんの再婚までの道のりは想像を絶するものでした。長年公私ともに素晴らしい活躍を見せてきた彼ですが、その裏には多くの苦悩があったようです。今回の動画では信成さんと結弦さんの再婚に隠された真実を徹底的に追求していきます。信成さんの再婚は世界選手権よりも緊張した瞬間だったと語られています。その理由は彼の過去に関係しているようです。彼はかつて大きな挫折を経験し、そこから立ち直るまでに多くの苦難を乗り越えてきました。その経験が彼の再婚に対する不安につながっていたのかもしれません。一方、羽生結弦さんの再婚までの道のりは想像を絶するものでした。彼は長年公私ともに素晴らしい活躍を見せてきましたが、その裏には多くの苦悩があったようです。彼は幼少の頃からフィギュアスケートに打ち込み、数々の栄光を手にしました。しかしその輝かしい成功の裏には、想像を絶するほどの努力と犠牲がありました。彼は練習に明け暮れる日々の中で家族との時間やプライベートな時間を犠牲にしてきました。また常に高い目標を掲げ、プレッシャーの中で戦い続けてきたため、心身ともに疲らしていました。それでも彼は諦めずに努力を続け、世界最高峰のスケーターへと成長しました。しかしその過程で彼は人間関係や精神的なストレスに苦しむこともありました。そんな中、彼は彼の心の支えとなるパートナーとの出会いを求めていました。そしてついに彼は運命の相手と巡り合い、結婚を決意しました。今回の動画では信成さんと結弦さんの再婚に隠された真実を徹底的に追求していきます。2人の過去や再婚に至るまでの道のりを紐解き、彼らの心の内側を探っていきます。